私の名前は朝子、34歳です。夫の高志とは大学時代に知り合い、6年お付き合いが続きそのままゴールインしました。結婚して1年後に妊娠して第一子を出産。その息子、ゆうたも5歳になり、まだまだ可愛い盛り。仕事で疲れて帰ってきても、ゆうたの笑顔を見ると疲れなんて吹っ飛んじゃいます。そんな3人家族で幸せな日々を送っていました。ゆうたも兄弟がいた方がいいよね。そうだな。野球チームができるくらい。そんな冗談も飛び出しながら、ゆうたが生まれた時から兄弟を作ってあげたいと夫婦で話していたのです。しかし、私たち夫婦はゆうたを出産した後、なかなか第二子は授かりませんでした。それでも結婚7年目に入り、待望の第二子を妊娠。男の子だと判明し、ゆうたも弟ができると喜んでいました。出産はゆうたの時と同様に、実家で里帰り出産をすることにしたのです。当初はゆうたも連れて実家に帰るつもりでした。ゆうた、もうすぐ赤ちゃんが生まれてくるよ。それでね、ママとゆうたはしばらくおばあちゃんのお家で暮らすよ。わーい、赤ちゃんが来るんだね。おばあちゃん家に行くの？じゃあ、幼稚園はおばあちゃん家から行くの？おばあちゃん家から幼稚園はとっても遠いからしばらく幼稚園はお休みかな。健太くんやさなえちゃんに会えなくなるの？そんなの嫌だ。僕おばあちゃん家に行かない。ゆうた、おばあちゃん家に行きたくないの？僕幼稚園に行きたい。でもしばらくママいないのよ。いいんじゃないか。週末、幼稚園がお休みの時は、パパがママのところに連れて行くから、ゆうたはお兄ちゃんになるから、しばらくママがいなくても大丈夫だよな。うん、大丈夫。ゆうたはお兄ちゃんだから。そう？大丈夫かな？ダメそうなら、その時は朝子の実家に連れて行くよ。こんな感じで私は、ゆうたを夫に預けて、里帰り出産に、息子を残して里帰りすることに少し不安がありましたが、週末夫と息子が私の実家に来て、親子一緒に過ごすという生活になりました。母親の不安をよそに、ゆうたは父親と2人で楽しく暮らしているようです。ママ、今日ね、幼稚園でね、健太くんと滑り台で遊んだんだ。そうなの？楽しかった？うん、すっごく楽しかった。大きくなったなと、息子の成長を微笑ましく思う反面、ちょっとだけ寂しかったりもしました。そして無事出産し、もう少しで自宅に帰るという頃に事件が。1ヶ月検診を無事に終えて、そろそろ自宅に戻る話をしていたある日、母と一緒にテレビを見ていると、ニュース速報のテロップが流れたのです。私と母は突然のニュースにびっくりし、急いでニュース番組にチャンネルを変えました。緊急地震速報です。震度6の地震が確認されました。速やかに安全な場所へ避難してください。今後も余震に注意が必要です。お母さん、これでうちの地域だよ。どうしよう。ゆうたとたかし大丈夫かな？すぐに電話かけてみなさい。そうね。テレビのニュース速報は、私たち家族が住んでいる地域で発生した地震を報じたもの。一部、倒壊家屋が報告されているというニュースに不安が募りました。週末ですが、今週は私の実家には来ないと夫から連絡が来ていて、こんなことになるなら、もう少し強く実家に来るように言えばよかったと後悔していました。私たちが住んでいる借家は、築年数が結構経っているものなんです。私はすぐさま夫の携帯に電話をかけてみました。しかし何度かけても夫は出ません。LINE にメッセージをしても一向に既読になりませんでした。私は連絡が取れてないことで嫌な予感しかせず、母に赤ん坊を預けて、兄夫婦と共に兄の運転する車で自宅に急ぎました。家の近くまで来ているはずなのに、見慣れた景色はそこにはなく、瓦礫の山と化していて、人だかりになっています。人をかき分け、自宅があった場所にたどり着くと、そこには無残にも倒壊した我が家が、不意に声をかけられ振り向くと、そこにはお隣に住む夫婦の姿がありました。朝子さん、里帰りしてるって聞いてたけど。そうなんです。それで、夫とゆうたの姿を見かけませんでしたか？まだ連絡が取れてなくて。連絡が取れてないの？
避難している人の中に見かけなかったから、朝子さんのご実家に行ってて難を逃れたのかしらって話してたのよ。え？避難所にいないんですか？まさか。私は周りの人の生死も聞かず、倒壊した家の周囲を歩き回り、夫と息子の姿を探したのです。たかし、ゆうた、どこにいるの？ママよ、返事をして、お願い。すると、ソファーと瓦礫の隙間から意識のないゆうたが倒れているのが見えました。ゆうた！無理に動かすのは危険だ。救助を待った方がいい。もうすぐ救助隊が来るから。お隣さんが救助隊を呼んでくれていたのは本当に助かりました。ゆうた、もうすぐ助けるよ。待ってて。ママはここにいるからね。私はゆうたの手を握り、声をかけ続けることしかできません。間もなく、ゆうたは駆けつけた救助隊に瓦礫の中から助け出されました。救急車の到着を待つ間、救急隊員に夫と連絡が取れていない状況を説明し、夫の捜索もしてもらいましたが、ゆうたのいた周囲で夫は発見されませんでした。一方、ゆうたは意識不明の重体で救急車で緊急搬送。私は生きた心地がしません。救助隊員に引き続きの捜索をお願いし、その場を兄夫婦に任せて救急車に一緒に乗り込み、病院に向かいました。救助隊員の話によると、ゆうたはローテーブルの下にいて、ソファーや瓦礫で出られない状態だったそうです。地震の揺れの恐怖から気を失ってしまったのだろうということでした。大きな怪我もなく、じきに意識も戻るでしょう。ありがとうございます。大事をとって、今日はこのまま入院して様子を見ましょう。処置が終わり、病室に横たわる息子の手を握り、意識が戻ることを必死で祈り続けていると、スマホの着信を知らせるメロディーが聞こえてきます。スマホ画面が夫からの着信であることを知らせていました。もしもし、あなた今どこ？ゆうたと一緒に家だけど、朝子こそどうしたんだ？何度も電話くれたけど気づかなくてごめん。たかしは何を言っているんだ？明らかに嘘をついている。なぜ？私は夫が無事だったことに安堵する気持ちと同時に不信感が湧いてきました。え、そうなの？ゆうたは元気？おう、元気にしてるぞ。今日はこの後2人でお寿司に行く約束してるんだ。あ、そうなの。完全におかしい。でもなぜこんな嘘をつくの？たかし、これからこっちに来てくれないかな？ゆうたを連れて。え、これから？それはちょっと無理かな。明日朝から上司にゴルフに誘われてて。ゴルフ？ゆうたはその間どうしてるの？ああ、大丈夫だよ。お隣のご夫婦が見てくれることになってるから。そうなの。あ、ゆうたが早くお寿司食べに行きたいみたいだから、また電話するよ。じゃあ、行ってきます。あなた！夫は慌てたように電話を切りました。夫の話は大嘘であるのは明確で、しかも自宅が倒壊していることも知らない様子です。私は兄に連絡し、夫の無事が確認できたことを伝え、病院に来るようにお願いしました。ゆうたはどうだ？大怪我もなくて大丈夫だって。意識が戻って何もなければすぐに退院できるって。そうか、よかった。ところでたかしくんは無事だったってどこにいたんだ？どこにいるのかはわからないけど、家が倒壊したことも知らないみたい。は？どういうことだ？ゆうたと一緒にいなかったってことか？そういうことよね。子供を一人家に残して何やってるんだ？どういう理由なのかはわからないけど、さっき電話でたかしは大嘘をついたの。ゆうたと一緒にいるって。なんだそれ。たかしくん浮気でもしてるのか？そんな気がする。私は兄嫁にゆうたのそばについていてもらい、兄と二人で倒壊した自宅に戻りました。ゆうたくん大丈夫だった？はい、おかげさまで。そう、無事でよかったわ。でもまだご主人が見つかってないのよね。あ、夫とは連絡が取れました。そうなの。よかったわ。明日朝からゆうたを預かってほしいとかって、うちの夫からお願いされたりしました？え？頼まれてないわよ。ご主人を昨日お見かけしたけど、そんなことは言ってなかったわ。そうですよね。ごめんなさい。突拍子もないことをお聞きして。私は兄に協力してもらい、瓦礫の下から可能な限りの貴重品と、私とゆうたの衣類などを回収し終えると、次に更新所に向かいました。夫の身辺調査依頼です。
夫が現在どこにいるのかも見当もつかないことを伝えると、この後自宅に戻ってくるのではと予想し、自宅周辺で見張ることから調査開始となりました。しかしその夜は夫が帰ってくることはありませんでした。調査員から報告を受け、私は怒りマックスに、息子を一人残して帰ってこないなんて絶対に許さない。翌日、息子は目を覚ましました。ゆうた、起きた？ママ？痛いところはない？ごめんね。怖かったよね。よく頑張ったね。私はゆうたを抱きしめました。お家がね、ぐらぐらしたんだよ。でね、幼稚園の先生が言ってたみたいに僕、机の下にかくれんぼしたんだ。でね、あれ？忘れちゃった。そっか、ゆうた偉かったね。先生の言う通りできたんだね。すごいすごい。うん。お腹空いたでしょ？何か食べようね。何が食べたい？お寿司。パパがね、お寿司買って帰ってくるから、いい子でお留守番してるんだよって、僕パパとお約束したんだ。だから僕ちゃんとお留守番してたから、お寿司食べたい。お寿司ね。そっか、お約束してたんだね。その後、ゆうたとゆっくり話をしていて分かったことは、週末私のところに来ないときは、ゆうたは一人で家で留守番をして、翌日夫はお土産を買って帰ってくるということがよくあったみたいです。私はゆうたに対して申し訳ない気持ちでいっぱいになってしまいました。こんなに小さいのに丸一日近く家で一人ぼっちで過ごす日があっただなんて。未だに現状を知りもせず、どこにいるんだかわからない夫に対して怒りの感情しか湧きませんでした。その日、医師から退院の許可が出て午後には帰れることになりました。お母さん、ゆうた無事今日退院できることになったよ。そう、よかった。それでしばらく私とゆうた、そっちで一緒に暮らしていいかしら。もちろんよ。気をつけて帰ってらっしゃい。ありがとう。私とゆうたは兄夫婦と共に実家に戻ることとなり、ほっと一安心です。ゆうた、しばらくおばあちゃんの家で暮らそうね。うん、早くおばあちゃんとおじいちゃんに会いたいな。私は夫に連絡する気にもなれず、そのまま帰ることに。実家では祖父母に玄関口で出迎えられ、ゆうたは大喜び。その晩は母の豪勢な手料理でゆうたの退院祝いをしたのでした。その翌日、真っ青な顔をした夫が実家にやってきました。あさこ、ゆうたは？まあ、今になって何しに来たの？何しにって、ゆうたが心配で。よく実家にいるって分かったわね。家があんなことになっただろう？お隣さんからゆうたは病院だって。で、病院行ったら退院したって。それでここにいると思ったってわけね。ああ、それでゆうたは？大丈夫じゃなかったらまだ入院してるわよ。あなたは今の今までどこで何してたわけ？お隣さんもゆうたを頼まれてないって言ってたわ。だから、昨日は上司とゴルフで。あんな大地震の直後にゴルフ？え？それに、あなたの上司に電話したのよ。そしたら今週はゴルフに誘ってないし、もし誘っていたとしても地震の直後だし、キャンセルしてるよって言ってた。それよりも何よりも、あなたがゆうたと一緒に家にいるって言ったとき、ゆうたは病院のベッドの上にいたんだけど。なんでそんな嘘をついたの？後ろめたいことがあったからよね。何もそんなこと。じゃあどこにいたか説明して。説明したくないならいいわ。ドライブレコーダー確認するから。早速確認したドライブレコーダーには、観光地の温泉旅館や観光名所が映っていました。もうすぐ嫁が帰ってくるし、ゆっくりこうして出かけられるのも今日までかな。そっか、寂しいな。そんな顔するなよ。俺も悲しいよ。こんな音声まで残ってました。私、帰ってきちゃダメだったみたいね。これは間違い。そう、間違いなんだ。もういいわ。帰って。今後の連絡は弁護士を通してちょうだい。ゆうたに会わせてくれ。お断りするわ。ゆうたを家に一人残して、浮気旅行だなんて本当に信じられない。最低よ。父親失格。ゆうたに会わせる顔があなたのどこにあるのよ。ここでずっと黙って座っていた父が口を開きました。たかしくん、君は父親として絶対にしてはいけないことをした。
男なら潔く引き下がるべきだ。帰りなさい。そこまで言われても居座ろうとする夫を兄が羽交い締めにして玄関まで引きずっていき、外に追い出してくれました。この時、優太はちょうど母と共に買い物に行っていて、この会話を聞かずに済んだことは不幸中の幸いでしょう。後日、更新所から報告書ができたと連絡があり、兄と共に事務所へ赴き、衝撃の事実が明らかに。夫の浮気相手は、なんと私の大学時代の後輩だったのです。その後輩はもちろん私と夫が結婚していることは知っています。なぜわかるかって、私たちの結婚式に招待していますから。私の実家を追い出された後、夫は後輩の家に直行したそうです。そして後輩の家から毎日出勤し、帰宅していることもわかりました。家が倒壊して住むところがないからとはいえ、まだ私と婚姻関係にあるのに、証拠が揃ったところで弁護士に依頼することにしました。夫と後輩を弁護士事務所に呼び出し、離婚と慰謝料請求の話をします。二人に最後に真実を話すように言うと、待ってましたとばかりに後輩がペラペラと話し出しました。関係は5年になるそうです。私が優太を妊娠した頃から関係が始まっていたことになります。後輩はずっと夫に好意を持っていて、チャンスを狙っていたんだとか。やっとバレてくれました。これであさこ先輩とたかし先輩は離婚ですよね。やっとたかし先輩と結婚できる。慰謝料くらい払いますよ。そのために一生懸命貯金してましたから。そう言うと、弁護士が用意した慰謝料請求の書類にささっと署名捺印したのです。これにはさすがにびっくりしました。いや、俺は離婚なんてしたくない。朝子と優太のいない生活なんて考えられない。それに、優太に弟もできたんだ。俺はこいつとはきっぱり別れる。これまでずるずると関係を続けてきちゃったけど、心を入れ替えるよ。ちょっとたかし先輩、ひどいじゃないですか。あさこ先輩がなかなか離婚に応じてくれないから、もうちょっと待っててって。何年待ったと思ってるんですか？うちは揉めは後にしてくれる？私はもう離婚一択。あとはあなたたちで好きにすればいいわ。そんな離婚だなんて言わないでくれ。これだけの証拠が揃ってて、それでもまだ離婚せずに済むとでも思っているの？夫は泣き出してしまいました。それでも私の感情はピクリとも動きません。その後は全く話が進まず、弁護士の提案で夫とは後日、再度時間を作るということで、その日はお開きとなりました。弁護士の計らいで、私が先に弁護士事務所を出ることになり、出たところで兄の車に乗り込み、家路に着きました。夫を先に返したら、ビルの入り口で私を待ち伏せするだろうと察しての計らいだったそうです。後日の話し合いでも、夫はごねにごねましたが、弁護士からはきっちりと 100% 落ち度があるのは旦那様ですと言われたことから、しぶしぶ離婚届にサインし、慰謝料と養育費の支払いを承諾したそうです。そして、無事離婚が成立しました。離婚後、大学時代の友人に会う機会があり、そこで、その後の元夫と後輩の状況を聞けました。元夫は私と離婚し、心ここにあらずでぼーっとしている時間が多いそうです。本当に後輩のことは遊びだったそうで、私と離婚して後輩と結婚という気持ちはなかったとこぼしていたそうです。お前のせいで俺の人生めちゃくちゃだ。もう終わりだ。二度と俺の前に現れるな。何よ、全部私のせいだって言うの？先輩だって私に可愛い、会いたいって言ってたくせに。飲み会の席で盛大に大喧嘩して別れたらしいです。そしてこれには後日談があり、後輩は元夫を追って同じ会社に就職していたんです。元夫への恨みが暴走して、社内に自ら元夫と浮気をしていたと大暴露。それが上司の耳にも入り、それぞれ自主退職を勧められたのだとか。後輩はそのまま退職。元夫は私への慰謝料と子供の養育費の支払いがあるため、上司に泣きつき、それでも地方支社への異動命令が出たそうです。職場が変わっても同じ会社。浮気が原因で異動してきたと、すでに噂は広まっており、肩身の狭い思いをしながらも、支払いのために日々働いているのだとか、本当に自業自得です。私はというと、実家で両親と2人の子供たちと暮らしながら仕事復帰を果たしました。2人の息子が毎日元気に遊んでいるのを見るのが
本当に幸せです。ゆうたは時々地震の夢を見ることがあるようで、夜突然泣き出すことが相当怖かったのだろうと思うと涙が出ます。それでも少しずつではありますが、落ち着いてきているようです。ゆうたの心のケアを積極的にして、早く怖かった記憶をなくしてあげたいと思っています。私の名前はともみ。夫の竹雄と出会ったのは大学の時でした。ともみって出身同じだったの？そうみたいね。私は隣の中学に通ってたのよ。全然会ったことなかったけど。しかもお互いの実家なんて目と鼻の先じゃないか。あのパン屋の3軒隣だろ。大学のオリエンテーションで初めて話した私たちは、偶然にも地元が同じで話は大盛り上がり。ともみ、俺夏休みに実家に帰るんだけど、お前も帰るなら日にち合わせて一緒に行かない？いいわね。新幹線で数時間かかるし、竹雄と一緒だったら退屈しないかも。私たちは帰省中も何度か会ったりして一緒に過ごす時間が増えていき、ちょうどその年の冬付き合うことになったのです。そして卒業から2年後、私たちはめでたくゴールインすることとなりました。お姉ちゃん、結婚おめでとう。当日は晴れ姿楽しみにしてるからね。麗しの妹より。式の招待状の返信用はがきのメッセージを見ながら、久々に妹のサナに会えるのも楽しみにしていました。地味で静かな性格の私と正反対の妹は、昔から男性にとても人気があり、高校生ぐらいからは彼氏が途切れたことがないほど。その後、妹は美容系の専門学校に行ったのですが、それからなかなか帰省することもなく。あの子ったら全然帰ってこないのよ。連絡もよこさないんだから。ともみ、たまにはサナに連絡してあげてちょうだいね。お母さんたち心配してるのよ。わかったよ。多分サナも忙しくしてるのよ。とりあえず次の長期休みに一緒に帰省しようって誘ってみるわね。しかしその数ヶ月後、私が誘うより先に妹から連絡があり、お姉ちゃん久しぶり。私妊娠したから学校を辞めたの。この間実家に話しに行って結婚することになったわ。式は家族だけでやることになったからお姉ちゃんも来てくれる？妹は進学を機に実家を離れてからスナックでバイトをしていたようで、そのお客さんとの子供を妊娠したというのです。しばらく誰にも相談できなかったようで、妹のことを思うと胸が痛みました。それにしても相手の男性はどんな人なのかな。学生に手を出すような人なんだから、きっと無責任な男に違いないわ。文句の一つでも言ってやろうかしら。そんな気持ちを抱えたまま妹の結婚式に参加したのですが、お姉ちゃん、私の旦那のヒロよ。はじめまして、お姉さんですよね。サナちゃんからよく話を聞いていました。こんなことになってしまってご両親からもお叱りを受けたのですが、最後は認めてもらいました。ご心配をおかけしてすみませんでした。絶対にサナさんのことを幸せにしますのでよろしくお願いします。ちょっとヒロ、お姉ちゃんの前でそんなのやめてよ。ヒロさんは妹より10歳ほど年上でしたが、私の予想に反してとても爽やかで誠実そうな人でした。なんだ、私が心配するようなこともなかったのね。なんだかサナも幸せそうだし、よかったわ。2人とも本当に結婚おめでとうございます。それからしばらく妹は実家で出産までの期間を過ごしていましたが、その間もヒロさんは毎日会社の帰りに実家へ寄ってくれていたようで、妹は無事元気な女の子を出産。そして今はヒロさんと娘のももちゃんと3人で実家の近くで暮らしています。私たちも結婚したら地元に戻ろうって話になっているし、そうしたら妹夫婦とも家が近くなるし楽しみね。そんな妹の結婚式を思い出しながら、私は引っ越し作業やら式の準備を進め、いよいよ式当日。お姉ちゃんとても綺麗ね。竹雄さんはじめまして。
忙しくて挨拶の時立ち会えなくてごめんなさいね。それにしてもお姉ちゃんがこんなイケメンでエリートな旦那さんを捕まえてくるなんてね。まったくさなったら、でもありがとう。みんなから祝福された私たちの式は無事終わり、新居での生活をスタート。ともみ、そろそろ仕事に行ってくるね。多分今日は早く帰れると思うから。はーい、行ってらっしゃい。今日も頑張ってね。大学時代から優秀な成績を収めていた夫は、地元の大手 IT 企業に見事就職。竹雄はさすがよね。私まで鼻が高いわ。そして私はというと、この引っ越しを機に夢だったデザイナーとしてデビューし、フリーランスで広告デザインなどを手掛けることに。家でできる仕事だったので、忙しい夫の支えになればと家事も進んでやっていました。そんな私たちの生活は順調そのもの。そんなある日のこと、私はいつも通り夕食の献立を考えていました。今日の夕食は何にしようかな。今日は少し時間に余裕があるし、竹雄が好きなハンバーグでも作ろうかしら。そして食材を揃えるため買い物に出かけたのですが、しばらくすると妹からメールが。お姉ちゃん、申し訳ないんだけどお願いがあるのよ。昨日の夜から体調が悪くて、今から病院に行くから、ももの幼稚園の迎えに行ってもらうことできないかしら。お姉ちゃんぐらいしか頼める人いないのよ。サナ、風邪でもひいたのかしら。心配だわ。大丈夫？ももちゃんのお迎えなら任せて。今日はこの後予定もないから。体調が悪いんじゃご飯作るのとか大変じゃない？ももちゃんを送り届けるとき何か少し作っていこうか。ありがとう。食欲がないから私はいいんだけど、できたらもものご飯お願いできる？もちろんよ。じゃあ夕食を済ませたらももちゃんを送り届けるわね。よろしくお願いします。食材をいつもより多めに買った私は一度家に戻り、夕食の下準備をしてから幼稚園のお迎えへ。ともみお姉ちゃん。ニコニコしながら駆け寄るもも。妹が私のことをお姉ちゃんと呼ぶからか、ももも私のことをそう呼びます。この年でおばちゃんって呼ばれるのもなんかね、お姉ちゃんの方が全然いいや。ももちゃん、今日はお姉ちゃんとご飯食べようね。夜になったらお母さんのところに一緒に帰りましょう。幼稚園の先生に挨拶をすると、私はももを連れて家へ。今日は竹雄も早く終わるって言ってたからそろそろ帰ってくる頃ね。ももちゃんもいるしご飯作り始めようっと。テレビを見るももを横目に夕食を作り始めたのですが、しばらくすると夫からメールが。ともみ、すまないが今日は遅くなりそうなんだ。仕事で少し問題があってね。ご飯はこっちで適当に食べるよ。残業なんて珍しい。少し違和感を覚えましたが、そういうこともあるだろうと特に深く考えませんでした。そうなのね、わかったわ。遅くまで大変だろうけど無理しないでね。頑張って。ももちゃん、今日はハンバーグよ。ももと2人でご飯を食べ少しのんびりしてから妹宅へ向かうことに。妹にメールを入れたのですが返信はなく。具合が悪くて寝てるのかしら。まあヒロさんももう帰ってきているでしょうから、とりあえず家に行ってみるか。妹宅へ到着しチャイムを鳴らすと、出てきたのは驚いた顔のヒロさん。あれ、もも、それにお姉さん、帰ってきたらサナがいなかったからどこかももと言っているのかと思ったんですけど、連絡しても返信ないんです。サナは昨日の夜から体調が悪くて病院に行くからって、それで私がももちゃんのお迎えに行くことになったんですが。時計を見ると午後9時半。こんな時間まで病院へ行っているわけがありません。昨日の夜から？全然体調なんて悪そうじゃなかったけどな。私たちは首をかしげ少し考え込んでいると、あ、ママ！こちらへ向かってくるサナの姿が。サナ、あなたどこへ行ってたのよ。ヒロさんにも何も言ってなかったの？まったく体調は大丈夫なの？
お姉ちゃん、もものことありがとう。携帯の充電切れちゃってたのよ。具合が悪くて休みながら帰ってたら遅くなっちゃったわ。さすがに辻褄が合わなすぎると思い、私が口を開こうとした時、さな、早く家に入って休んでよ。もものお風呂は俺が見るから。お姉さんもお騒がせしてすみませんでした。今日のところはこれで。妹をかばうように私に告げました。ヒロさん優しすぎない？絶対おかしいのに。彼は少し妹に甘いところがありました。年上ということや妊娠させてしまったこともあって少し後ろめたさがあるのかもしれません。もやもやした気持ちのまま帰路へ。家に到着して一息ついていると夫が帰ってきました。ただいま。ごめんね、すっかり遅くなっちゃったよ。おかえり、お疲れ様。お風呂沸いてるわよ。お腹空いていたら少し作り置きもあるからね。受け取ったスーツのジャケットをハンガーにかけます。何この匂い。香水？それにしてもどこかで嗅いだことあるような。私がふとそんなことを考えていた時、そういえばももちゃんはもう帰ったんだな。久しぶりに会いたかったよ。じゃあ風呂入ってくるね。私、ももちゃんを預かること竹雄に言ったっけ？念のためメールを見返してもそんなやりとりは見当たりません。そして私はあることに気づきます。あの香水の匂いサナのだわ。竹雄と一緒だったってこと？こうして私は浮気のことを知ることに。ですが夫のことも妹のことも大切に思っていた私はどうしていいか分からず、結局知らないふりを続けることにしたのです。そんな私の気持ちも知らずに残業や出張がどんどん増える夫。そして桃を預かることも多くなり、私は嫌な想像をせざるを得ない状況が続きました。そんなある日のこと、ともみ、長期の出張が入りそうなんだ。1週間ほど家を空けることになると思う。取引のある海外の事業所まで出向くことになってね。海外？そんな出張なんて今までなかったじゃない。最近少しそういうの多すぎない？仕方ないだろ、仕事なんだ。ともみはフリーランスだからわからないんだよ。その後すぐに妹からしばらく友達と海外旅行に行くとかで、もものお迎えを1週間ほど頼まれたのです。朝はヒロが送ってくれるから、夕方のお迎えだけお願いしたいの。帰りにヒロがお姉ちゃんの家に寄ってもものことを連れて帰ることになってるから。わかったわ。でもあなた少し家を空けすぎなんじゃない？最近結構お迎え頼まれてるけど。いいじゃん。お姉ちゃんは子供いないからわかんないんだって。結構やることも多くて大変なの。たまにリフレッシュで旅行ぐらいさせてよね。たまにはね。竹雄も1週間海外出張とか言ってたし、本当にわかりやすすぎ。2人ともバカなのかしら。それとも隠す気すらないってこと？私は徐々に怒りを募らせていました。そしてその浮気旅行の2日目に事件が。幼稚園から私に連絡があり、ももが熱を出したということでお昼過ぎに迎えに行くことに。ももちゃん？家に着いてから意識が朦朧としているようで、ただごとではない様子に慌てて救急車を呼びました。数時間後、ももの病室から出てきた医者は私に告げます。もう少し遅かったら大変なことになっていました。ももちゃんは髄膜炎です。最善を尽くしますが後遺症は残るかもしれません。しばらく入院になります。病室に入った私はたくさんの医療機器につながれたももを見ながら妹に連絡をしました。ももちゃんが緊急搬送されて大変な時に、サナ、あんた何してんのよ。何度電話を鳴らしてもコール音が鳴り響くだけ。ヒロさんに連絡すると仕事を早退して来てくれることになり、私は少し気持ちが楽になりました。お姉さん、本当に大変なことになってしまってすみません。もものことを見てくれてありがとうございました。サナにも自分から連絡しておきますから。いつも通り礼儀正しく振る舞うヒロさん。
私は入院生活に必要なものを揃えて、また夕方に病院へ行く約束をして帰りました。ももが入院生活で使うであろうタオルやパジャマなどを準備していると、妹から電話が。お姉ちゃん、何度も電話してきて何よ、びっくりするんだけど。あんたなんで電話に出ないの？ももちゃんが救急搬送されたのよ。髄膜炎でしばらく入院することになったの。今すぐ帰ってきて。何怒ってんのよ。すぐなんて無理よ。今旅行中なんだから。それにヒロがいるでしょ。後遺症が残るような重い病気なのよ。命を落とす事例もたくさんあるの。罰が悪そうに黙り込む妹に、私はついに、竹雄もいるんでしょ。二人ともすぐに帰ってきて。しかし妹はちっとも動じず、むしろ開き直った様子で。なんだ、お姉ちゃん知ってたの？だったら話は早いわ。なんかムカつくのよね。お姉ちゃんって全然モテるタイプじゃないのに、こんな完璧な旦那を連れてきてさ。私の方が美人だし、おしゃれにも気を使っているのに、なんであんなおっさんと結婚して子供まで産まなきゃならないのよ。私帰らないから。あんた何言ってんの？ももちゃんがこんなことになってる時に。そのまま電話を切る妹。その後夫にも電話をかけましたが完全無視。二人とも絶対に許さない。私は復讐を決意したのでした。それから数日後、帰国した妹から電話が。もしもし、お姉ちゃん久しぶり。なんかヒロと連絡が取れないのよ。今さっき帰国したところよ。ももはもう退院したのよね。預かってくれてありがとう。あら、遅かったわね。今葬式が終わったよ。ヒロさんちょっと前まで葬儀中で連絡取れなかったんじゃないかな。驚いた様子の妹。あなた家族なのにそんなことも知らなかったの？ああ、それから竹雄、会社クビになったみたいね。無断欠勤してあんたと会ってたとかで。離婚するから私にはもう関係ないわ。待って、お姉ちゃん、それってどういう、というか、ももは？さあね、ヒロさんに聞けば。ああ、でももう離婚届出したって言ってたっけ。妹は喧嘩のたびにヒロさんに対して離婚届を突き出して脅していたというのです。そのサイン済みの離婚届を律儀に取っておいたヒロさんは、私が状況を説明するとすぐに提出。どうやら相手までは知らなかったようですが、前々から浮気しているというのは分かってたとのこと。それからもう連絡してこないでちょうだいね。あんた私の旦那と浮気したのよ。気色悪い。二度と顔も見たくないわ。お姉ちゃん。私はそのまま電話を切ってやりました。それからしばらくすると家に着いた夫からも電話があり。おい、ともみどこ行ったんだよ。それに急に離婚ってどういうことなんだ？人の連絡ずっと無視しておいて今さら何？あら、もしかしてあなたサナから何も聞いてないの？サナちゃん、何のことだよ。私が引っ越しもぬけの殻になった家を見てかなり慌てている様子の夫。まだとぼけるつもり？とにかく私たちもう終わりだから、今手元にある離婚届にサインよろしくね。それから会社にもちゃんと連絡した方がいいわよ。じゃあね。そして数ヶ月後、弁護士を介して夫との離婚が成立。かなり渋った夫でしたが、最後には泣く泣くサインをしたそうです。夫と妹は実家やヒロさんなどいろんな人に連絡をしたようですが、私はあらかじめ家族に浮気の事実を報告し、すでに縁を切るという話をしていたので、みんな門前払い。仕事に家族、すべてを失った2人は、みっともない責任の押し付け合いの喧嘩の末、別れることになったとか。もちろん私とヒロさんは2人に多額の慰謝料を請求しました。その後妹は一度だけ連絡をしてきました。お姉ちゃん、この間はごめんなさい。一つだけ聞きたいことがあるの。もものことなんだけど、どうなったのか教えてくれない？親として墓参りぐらいしたいと思って。戸籍など調べれば簡単に事実にたどり着けるであろうに、どうやらそこまでの思考は持ち合わせていなかったようで。
あの時はモモの葬儀ではなくヒロさんの親戚の葬儀中だったんです。不謹慎ではあるかと思いましたが、ヒロさんたちにも了承を得ていました。サナに反省してもらうためにも都合が良いと。私は教える義理もないので、そのまま返信しませんでした。そんな私はというと、今は一人で気楽に暮らしています。今年も年末は例年通り実家で過ごすことに。ともみお姉ちゃん、一緒にカルタしよう。こらもも、お姉さん困ってるだろ。まだご飯中だから後にしなさい。そんな様子をニコニコ見守る両親。元夫と妹がそれからどうなったか私は知りませんが、離婚したことに後悔はありません。今はとても充実した毎日を送っています。何かあったの？実家に帰省すると、夫は毎晩トイレにこもります。しかも10分、15分といった時間ではありません。家族みんなで食事を済ませると、すぐにトイレに駆け込み、2時間は出てこないのです。大丈夫？薬はいる？調子が悪いのかと思い声をかけるのですが、返事もないのです。何度もノックしましたが、それでも反応がないので、ただ出てくるのを待つしかありませんでした。出てきた夫に話をしようとしても無視するばかり。しかし、家に帰るといつもの夫に戻るのです。今年も元旦に帰ることになっていたのですが、実は、夫の話を聞いた私はいても立ってもいられずに両親へと電話したのでした。私はみなよ、化粧品会社の営業として働いています。夫のゆずると息子のいつきと暮らしていました。そんな夫との出会いは営業先のデパート。今日はよろしくお願いします。こちらこそお願いします。売り場の責任者だったゆずるは男性でありながら嫌な顔一つせず、一生懸命に話を聞いてくれていました。私はそれに好印象を受けます。それでは今後ともよろしくお願いします。こちらこそ。無事に契約できた私は何度も足を運びます。そうするうちに仲が深まっていったある日のこと。みなよさんってこの化粧品が似合いそうですね。美人だし。ぼそっと言うのが聞こえた気がしました。ああ、すみません、突然。からかってるんですか？そんなことはありませんよ。全部本心ですから。少しの間、私たちに沈黙が流れます。すると、ゆずるは恥ずかしそうに言ってきました。よかったら、今度食事に行きませんか？私でいいんですか？もちろんです。熱意のこもった誘いに私は OK しました。こうして私たちの付き合いが始まったのです。この時の私は36歳、ゆずるは42歳でした。それから1ヶ月後にプロポーズされます。俺とこれからも一緒にいてほしい。嬉しかったのですが、すぐに答えられませんでした。一度冷静になって考えてみると、自分はゆずるに惹かれていると改めて感じたのです。ダメかな？こちらこそよろしくお願いします。これで私たちも夫婦になるのかと思っていると、それで大事な話があるんだけど。大事な話？実は一人子供がいるんだ。は？子供？前の奥さんとの子供なんだ。つまりバツイチってこと？まあそうだな。そうだって先に聞きたかったけど。私はさっきプロポーズを受けたことを後悔し始めていました。正直言えばこのタイミングで言うのはずるいなと思ってしまいます。しどろもどろになりながらも質問しました。
子供は男の子？それとも女の子？男だよ。年齢は？今年で12歳になったよ。そうなんだ。それから何を聞いていいかわからず、下を向いて黙ることしかできません。するとゆずるは申し訳なさそうにこう言ってきたのです。さっきのプロポーズはなしにしよう。やっぱりこの言い方はずるかったと思う。だからさっきの話は。この瞬間、本能的にこれは嫌だと思いました。そんなことないよ。私はゆずるさんと結婚したいと思ったんだからさ。だから子供がいようといまいと関係ないよ。ありがとう。ゆずるは涙ぐんでいました。ゆずるの息子の名前はゆうたろうで、初めて会った時も12歳とは思えないほど落ち着いた子だと感じたのを覚えています。これからよろしくね。よろしくお願いします。それからしばらくはゆずるの家に半同棲のような形でお世話になることに。一緒に住むことでゆうたろうとの仲も徐々に深まっていきます。そんな時でした。やっぱりみなよのご両親には報告しないとね。しないとダメかな。みなよは初めての結婚なわけだし、その方がいいと思う。若い頃は両親からいつ結婚するのかと口うるさく言われていましたが、30歳を超えたあたりから言われなくなりました。私には兄と姉がいて、2人ともすでに結婚していたため、私はわざわざ報告する必要もないと思っていたのです。しかし真面目なゆずるに諭される形でそれを了承しました。この時はまさかあんなことになるとは思ってもいなかったのです。じゃあ行こうか。もしかして緊張してる？そりゃそうだよ。ゆずるも一度は経験しているとはいえ不安だったのでしょう。ゆずるがバツイチであることを考えると無理もないかもしれません。この時はせっかくだからとゆうたろうも連れて行きました。急に来てどうしたの？今日は大事な話があってね。そこにいる人たちは関係あるの？そう言うと私の後ろにいたゆずるとゆうたろうを指さします。それも詳しく話すから。リビングで向かい合った私たちの間には妙な雰囲気が流れていました。その雰囲気に耐えられず私から話し始めることに。単刀直入に言うと、私はこの人と結婚したいと思ってる。それは本気なの？私は本気だよ。でも子供もいるのよ。それも全部受け入れるつもり。すると母は父の方を見ます。父は腕を組んだまま考えているように見えました。お前の気持ちは分かった。次はそちらの彼の意見を聞きたい。だから席を外してくれるか？うん、じゃあ行こうか。私はゆうたろうを外に連れ出します。大丈夫かな？大丈夫だと思う。厳しい人たちだけど変なことはしないだろうし。ゆうたろうにはそう言いましたが、正直不安でなりませんでした。しばらくするとゆずるが家から出てきます。大丈夫だった？大丈夫だったよ。少し疲れたようにも見えましたが、それは緊張のせいだと思っていました。3人で両親のもとへ戻ると、さっきと打って変わり2人は笑顔だったのです。それで結婚は？もちろん賛成よ。これからは3人で仲良く暮らしてくれれば問題はない。私はその言葉を聞いてほっとしました。このようにして私たちは無事に夫婦となります。
せっかくだからと引っ越しをして3人での生活が始まりました。しかし半年ほど経った頃にある変化が現れ出します。どうしたの？食欲ないの？そんなことないよ。そう？残すなんて珍しいから。本当に大丈夫だよ。そう言うとゆうたろうは学校へ向かいます。この頃にはすでに中学1年生へと成長。私は能天気にもこれが思春期かと思っていました。申し訳ないんだけど、来週出張に行くことになってさ。出張？ずいぶんと急なのね。人手が足りないらしくてさ、他に行くやつがいないらしくて。結婚する前も出張といって地方の系列店に行くことがありました。そしてゆうたろうのことが気になった私は出張に行く前に一度話しておくことに。最近ゆうたろうの様子変じゃない？そうかな。俺はいつも通りに見えるけど。本当にそう思う？いくら鈍感でも普段の食事の風景や態度を見ていればそのおかしさに気づくはずです。しかしゆずるの反応を見る限りまるで興味がないように見えました。悪いけどちょっと忙しいからその話は後でもいい？そう言ってきたゆずるはただスマホでゲームをしているだけでした。大事な息子よりもそんなことが大事なのかとイラッとしてしまいます。もっとちゃんと向き合ってよ。父親でしょ？その言葉がゆずるにとってはよほどムカついたのか声を荒げてきます。お前だって母親だろ。俺ばっかり責めてないで自分で何とかしたらどうだ。そんな言い方はないでしょ。もうめんどくさいな。それから私たちの関係は悪くなっていきます。さらにゆずるは香水の匂いを漂わせて帰ってくることもありました。この時からどんどんと様子がおかしくなっていったのだと思います。じゃあそろそろ行こうか。私たちはお盆ということで実家に向かう予定でした。しかしゆずるの顔は朝から冴えません。大丈夫？やっぱり今日はやめとく？いや、そんなわけにはいかないよ。俺は大丈夫だから。少し心配する気持ちもありましたが、それでも私たちは実家へと向かいました。実家へは車で2時間ほどの距離にあります。その道中も不安に思いながらなんとか到着しました。実家に到着すると、まず両親への挨拶から始まります。久しぶり。よく来たわね。ゆっくりしていけよ。今年は泊まっていくんだろ。一応2泊するつもりだよ。両親とにこやかに会話していると、ゆずるは後ろの方で小さくなっていました。両親はゆうたろうを温かく迎えます。その後、食事を囲んでいると、父の一言でゆずるの態度が急変することに。ゆずるくんは最近どうなんだい？順調です。そうか。あれは大丈夫だろうね。はい。あれ？いや、こっちの話だよ。ほら、せっかくだからいっぱい食べてくれよ。父にうまくはぐらかされた気がしました。その後も口数が少なくなっていきます。食事が終わり、和やかな時間を過ごしていると、ゆずるは急に立ち上がり、トイレに駆け込みます。何があったの？15分近く経っても出てこないので声をかけますが、返事もありません。大丈夫？薬はいる？何度もノックしましたが、それでも反応がないので、ただ出てくるのを待つしかありませんでした。出てきた夫に話をしようとしても無視するばかり。しかもそんなゆずるの行動は実家に滞在中毎晩続きました。今日もトイレにこもってるけど大丈夫かな？大丈夫だろう。
父は特に気にしている様子もありませんでした。結局、実家に滞在している間、ゆずるは合計で4時間以上もトイレにこもっていたのです。不思議なことに、家に戻るとそんな行動は一切しません。何を聞いても答えないため、もう諦めていました。そんな中、翌年の元旦にもみんなで実家に帰ることになっていたのですが、帰るのは明日の午後からでいいよね。ちょっと待ってくれないか？何かあるの？実は。そう言ってゆずるはゆっくりと話し始めます。実はずっと隠してきたことがあるんだ。隠してきたことって？結婚する前からずっと浮気してたんだ。はあ？するとゆうたろうが2階から駆け下りてきました。俺も父さんが電話で話してるのを聞いたんだ。これからもずっと一緒だって言ってた。本当なの？本当だよ。さらに私には気になることがありました。なぜこのタイミングで話したかということです。確かに疑わしいことはありましたが、それでも自分から言わなければ気づかなかったかもしれないのに。でもなんでいきなり言おうと思ったの？それはお父さんたちだよ。父さん？するとゆずるは黙ってしまいます。私はすぐに父に電話をかけました。もしもし、父さん、聞きたいことがあるんだけど。今日帰ってくる予定じゃなかったか？それもそうなんだけど、もっと大事な話があるの。おう、どうした？もしかしてだけど、ゆずるが浮気してたこと知ってた？やっぱりそうだったか。やっぱり？こうして父は私に今までの経緯を話してくれました。もしかしてとは思ってたんだが、さすがに証拠もないし、お前には話せなかったんだ。でもかなり怯えてるみたいだったけど、それは父さんにバレそうだったから？ああ、それはもしかすると結婚する前に交わした契約書だな。何それ、初めて聞いたけど。実はな。結婚前に挨拶に行った時のことです。あの時、私とゆうたろうは席を外すように言われていました。とりあえず今からそっちに行くから、その時にまた詳しく聞かせて。わかった、待ってるよ。私はゆずるとゆうたろうを連れてすぐに実家に向かいます。ゆずるはこの後起きることを理解していたのでしょう。一言も喋りません。実家に着くとリビングで両親たちと向かい合います。それじゃあさっきの続きだけど。その前にこれを見てくれ。父は一枚の紙を取り出しました。ゆずるの方を見ると額に汗がにじんでいます。紙にはこう書かれていました。一つ目に浮気をしないこと。二つ目に浮気をした場合は妻と子供に慰謝料として300万円を払うこと。そんな内容が書かれていて、その下にゆずるの名前と印が押されていました。でもなんでこんなことを書いたの？なんでゆずるくんが離婚したのかを聞いたら、原因は浮気だったというもんだからね。それで浮気しないように書かせたのね。でもよくゆずるもこんなこと書いたね。断れるわけないだろ。それもそうだけど、この時も浮気は続けてたわけでしょ。どう思って書いたの？私はそれがどうしても気になってしまいました。どう思ってって。バレないとでも思った？いや、それは。なんとも歯切れの悪い答えでした。私とゆうたろうまで騙してたんだよ。怖かったんだろ。違うかい？はい。だからここに来るたびにトイレにこもってたのか。
ゆずるは付き合っている時からプレッシャーやストレスを感じやすい性格でした。だからトイレにこもって少しでもやり過ごそうとしたのでしょう。ゆずるくんはどうするんだい？約束は約束だからね。離婚するしかないかな。ちょっと待ってくれ。何を待てばいいの？自分でも少し意地の悪い質問だと思いました。言い訳は聞かないわよ。ゆうたろうがふと目に入ったのですが、不安そうな表情でこちらを見ていました。言い訳じゃない。俺はゆうたろうが心配なだけだ。そりゃ私だってそうよ。自分の父親が浮気してたんだから。しかもその証拠も見てるんだし。ちょっといいか？今思い出したんだが、ゆうたろうはゆずるくんの本当の子供じゃないんだよな。その場が一気に静まり返ります。ちょっと父さん。父はゆうたろうを見てしまったというような表情になっていました。すまん。でもそれは本当なのよね。どうなのあなた。そうだよ。それにこれはゆうたろうも知ってることだ。え、そうなの？うん、黙っててごめんなさい。ゆうたろうも知っていたことにはもちろん驚きましたが、それよりもそれを言わなかったゆずるに怒りが湧いてきたのです。なんで言わなかったわけ？言う必要ないと思って。ここで私は一度大きく深呼吸しました。ゆうたろうは私たちが離婚したらどっちについていきたい？遠慮はいらないから。俺は母さんがいい。今までで一番嬉しいと感じました。私たちには血のつながりはありませんが、それでもここまで本当の息子として接してきた自信があります。わかった、ありがとう。こうして私の心は決まりました。正式にあなたと離婚することに決めたわ。もちろんゆうたろうは私が引き取るから。ゆうたろうまでいなくなったら俺は。大丈夫よ。ずっと付き合っている浮気相手がいるでしょ。きっと助けてくれるんじゃない？頼む。その相手とは別れるから。それを結婚する前にやってくれていたらね。今さら全部遅いのよ。それじゃ離婚するってことでいいのかな？父はこの状況を少し楽しんでいるようにも見えました。それでいいわ。そうなったら浮気してた慰謝料も請求しないとね。待てよ。300万だけじゃないのか？だってそれは父さんとした約束でしょ。それには私は関わってないし別の話よ。そんなバカな。バカはどっちだと思いましたが、あえて口にすることはしませんでした。それじゃ正式に離婚できるまで私たちはしばらくこっちにいるから、あなたは一人で帰ってね。そこまでするのか？当たり前でしょ。浮気した男なんかと一緒にいたくないし。私はゆずるを追い出すような形で帰らせました。そして10日後に私たちは離婚することに。ゆずるも特に何かを言ってくることはなく別れることができたのです。ただこれだけでは終わりません。じゃあちょっと行ってくるから。気をつけてな。いってらっしゃい。行ってきます。私は笑顔で家を出ました。向かう先は弁護士事務所。ゆずると浮気相手に慰謝料を請求するためです。後日2人にはそれぞれに150万ずつの支払いが命じられます。さらに何も知らなかった浮気相手に元夫は捨てられたと聞きました。結局合計で450万円もの借金を抱えることになったのです。こうなったら地獄まっしぐらでしょう。本当にざまあみろとしか言いようがありません。これからもよろしくね。こちらこそ母さん。これからは息子と2人で元夫よりも幸せになろうと誓い合いました。
くしくも私たちはゆずるのおかげで今まで以上に親子になれたのです。お前じゃなかった。お前の妹と再婚する。慰謝料5円な。結婚して1ヶ月経った頃、ある休日の日、夫も久しぶりに仕事が休みでゆっくり過ごせるからと気合を入れて食事を準備していました。しかし朝起きてきた夫は衝撃の言葉を口にします。私はあからさまに動揺しました。まだ結婚して1ヶ月、どうして離婚という話になるのか分かりませんでした。しかも私が縁を切った妹と再婚するというのです。もう訳が分かりませんでした。しかし私は笑顔でこう言ったのです。お幸せにね。これが私たちの未来を大きく分けることになるとは気づかずに。私ははるか36歳です。広告会社で働いていたのですが、1ヶ月前に退職しました。そしてそれと同時に3年付き合った裕太と結婚。私は専業主婦になりました。専業主婦は夫の希望。広告会社ということもあり、仕事は激務で、帰宅するのは深夜0時を回ることや泊まりになることもたびたび。また夫とは職場が同じだったので、夫も仕事内容がどういうものであるのかをよく理解しており、結婚したら家庭を支えてほしいというのです。そして私もこれから子供を持つことを考えると、夫婦2人でこの激務は続けられないと判断し了承しました。夫だけでも十分家庭を養える給料なので問題はありません。しかし私のキャリアが全くなくなってしまう不安もありました。なので夫とも相談の上、私は半年の休みを経てパート勤務として復帰することに。職場も常に人が足りないことから、私の職場復帰はとても喜んでくれました。あえて半年の休みを取ったのは、夫婦としての時間を持つためです。年齢的にも早く子供が欲しいことや、共働きとなればパートといえど夫婦の時間をゆっくり取ることは難しいと容易に想像できました。だからこそ半年間の専業主婦の期間に2人での時間を少しでも過ごそうと考えたのです。子供のことを考えれば、妊娠や出産で職場に迷惑をかけることを考え悩みましたが、それを後押ししてくれたのは上司であるマキさんでした。上司も共働きで子供を3人育ててきており、妊娠・出産ということには寛容的。これからの時代は共働きに子育て大変だからね。職場でもちゃんと支え合えるようにしないとね。それが上司の口癖でした。上司も妊娠・出産・育児と職場では厳しい環境で仕事をしてきた人なので、そういったことに熱い思いを持っているのです。しかし私の年齢では高齢出産になることも私にとっては気がかりでした。高齢出産のリスクは多く、夫はまだ若いので、もっと若い人と一緒になった方がいいという思いもありましたが、夫はそれを否定。子供はもちろん欲しいし、元気な子が生まれてはるかと一緒に育てていきたい。でもそこに生まれてくる子がどんな子供であっても、はるかとの子供だから欲しいと思うんだよ。そう言って私を慰めてくれたのです。私は私の両親が平然と借金を作るような人間だったこともあり、家を出ると同時に縁を切りました。もう10年になります。また唯一の姉妹である妹の優香も、親を見て育ち、夜の街を練り歩き借金を作ることに抵抗がないような人です。それでも妹とは仲良くしていましたが、妹が私の当時の彼氏を奪ったことで絶縁に至りました。
私の血のつながった家族はもういないんだと思いながら生きてきたのです。そして夫はそれに理解を示してくれました。大変だったね。それは仕方がないことだよ。そんな環境の中ではるかはよく頑張ってきたんだね。すごいことだよ。そう言って認めてくれました。私にとっては苦しい過去でしたが、夫のその言葉で私は救われたのです。だからこそ夫との結婚生活に私は期待を膨らませました。夫は私の3歳年下ですが、金銭感覚もしっかりしており、頼りがいのある人です。この人であれば子供のことを一緒に考えていける、私にとって心をつなぐ家族を築けると思いました。しかしその期待は簡単に打ち砕かれたのです。結婚して1ヶ月経った頃、ある休日の日、夫も久しぶりに仕事が休みでゆっくり過ごせるからと気合を入れて食事を準備していました。しかし朝起きてきた夫は衝撃の言葉を口にします。お前じゃなかった。お前の妹と再婚する。慰謝料5円な。私は動揺しました。結婚してまだ1ヶ月、どうして離婚という話になるのか分かりませんでした。しかも私が縁を切った妹と再婚するというのです。もう訳が分かりませんでした。どういうことなの？そのまんまの意味だよ。お前の妹と結婚する。お前と結婚したことが間違いだったんだ。はるかが妊娠しても高齢出産で危ないし、子供が障害を持ってる可能性も高くなるんだろ。いいことないじゃないか。そんなこと結婚する前に散々話したじゃない。それでも結婚しようって。だからそれが間違いだったって気づいたんだよ。そんな。しかも妹と結婚するってどういうこと？私が縁切ってるの知ってるでしょ？知ってるよ。でもはるかが言ってたことは嘘だったんだろ。ゆうかちゃんに聞いた。借金作ってそれを家族に押し付けて家を出たのはゆうかだったんだろ。親は借金作って妹は彼氏を奪ったなんて嘘。よくもペラペラ言えたもんだよ。奪われた彼氏だって別に付き合ってたわけじゃなかったんだろ。それで男の方がゆうかちゃんに迫ったって言ってたぞ。薄気味悪い笑みを浮かべながらそう語る夫。私はもはや何も言えなくなり口を閉ざしました。もう何を言っても通じない、そう感じたのです。わかったわ。もういい。離婚しましょう。慰謝料は5円だったっけ？ああ、今後はるかもいいご縁に恵まれますようにっていう願掛けだよ。いいアイデアだろ。そう、ありがとう。じゃあそれでいいわ。特に財産分与するものもないし、私はすぐに家を出ていくわ。私が結婚前に使ってた家電は私が使うから買っておいてね。1週間後には荷物も運び出すから。ああ、とっとと出ていけ。私は夫のその言葉を背に用意していた食事をすべてゴミ箱に捨てました。そして振り向き笑顔でこう伝えました。お幸せにね。私は必要なものだけ荷物を詰め、すぐにウィークリーマンションを契約しました。今まで必死で働いてきたので預金はありますが、いつまでもそんな生活はできません。私はすぐに入居できるマンションを探しました。そしてワンルームキッチンの小さな部屋ですぐに決定し入居。家電の運び込みなども契約し、私の慣れ親しんだ独身生活へと戻りました。離婚届を記入し夫へ送付。3年付き合った夫にこんな形で離婚を切り出された。他人に期待しようとする自分が間違えてたのかもしれないな。そんなことをぼんやりと考えながら、私は自分のペースで日々を過ごしました。そして私が家を出てから1週間後、携帯の着信音が響きました。
画面の中を見ると夫の文字。洗い物中だったこともあり、後でいいかと放置していると切れました。面倒だなと思っていると、すぐに再び着信音が。画面には先ほどと同じ画面。洗い物が終わるまで何度もそれを繰り返しました。しつこいなと思いながら電話に出ます。もしもし？おい、どういうことなんだよ。電話の向こうの夫はなぜか怒り狂っています。勢いよく叫ぶ夫をなだめ話を聞きました。何なの？そんな大声で叫ばれたら何言ってるのかわからないわ。だから聞いてた話と違うんだよ。優香ちゃんは俺に隠してた借金があったんだ。そうなの？災難ね。それだけじゃない。妊娠してたんだ。妊娠6ヶ月。俺の子供じゃない。浮気相手の子供だったんだよ。へえ、それは大変そう。まだあるんだ。あいつ、俺の上司、マキさんの旦那と不倫してやがったんだよ。今日、慰謝料請求の書類が届いて、あいつ、俺を騙してやがったんだ。そうなのね。なあ、なんでそんな人事なんだよ。優香ちゃんははるかの妹だろ。しかも俺の元妻じゃないか。助けてくれよ。1ヶ月だけのね。でももう今は他人よ。どうして私があなたを助けるの？どうしてって、俺が騙されてたからだよ。助けてくれ。へえ、あなたって騙されやすいタイプだったのね。私にも騙されたって言ってたし。違うんだ。あれは優香ちゃんがそう言うから。3年付き合った私の言葉ではなくて優香の言葉を信じたんでしょ？私がそう言うと元夫は言葉に詰まりました。あの時私の話も聞かずに責め立て離婚する方向へ持っていった夫。私からすれば自業自得としか言いようがありません。私が何も言わずにいると電話の向こうからは鼻をすする音が聞こえてきました。騙されたんだ。俺が愛してるのははるかだけなのに、優香ちゃんが。私は深くため息をつき口を開きました。今から時間あるかしら。優香も連れてこられる？元夫はそれを復縁の兆しだと思ったのか、声を明るくして大丈夫と言って電話を切ります。私はそれから約束の時間までに準備を始めました。そして時間より少し早めに家を出て待ち合わせ場所のファミレスへ。まだ誰も来ていない中、席に着きコーヒーを飲んでいると夫と妹がやってきました。はるか。はあ？なんでお姉ちゃんがいるの？2人の姿は対照的でした。妹のお腹はぽっこりと膨らんでおり、元夫が言っていた妹の妊娠は本当のようです。2人は席に着くと飲み物を頼みました。妹はお腹がすくと言ってデザートを注文。そして話し始めようとする夫を私は制止しました。もうすぐマキさんが来るから待って。夫の表情は一気に曇りました。そしてその直後、上司が入ってきたのです。もちろん弁護士を連れて。妹はまだ状況が理解できていないのか、のんきにデザートをつついていました。こんにちは、ゆうたくん。こんなところで会うことになるなんてね。いえ、お疲れ様です。上司はにっこりと笑って妹へと向き合いました。こんにちは、ゆうかさん。あなたのそのお腹の中の父親である男の妻のマキです。妹の動きは瞬間で止まりました。妹は不倫をしている男の妻の顔も知らなかったのでしょう。今日届いた内容証明は見てくれたかしら？何のことですか？あなた、私の夫と不倫してたでしょ？結婚したばかりのゆうたくんとも不倫してたから慰謝料請求に躊躇してたんだけど、
もう離婚してはるかさんに迷惑かかることもなくなったからね。まあ今はゆうたくんが旦那さんだし支払えるわよね。ちょっと待ってください。でも俺は知らされてなかったんです。この婚姻は無効です。はあ、ひどいゆうくん。ゆうかのこと守ってくれるって言ったくせに。話が違うじゃないか。借金あって慰謝料請求されて他のところの男の子供がお腹にいるってどういうことだよ。お前とは離婚だ。俺ははるかとよりを戻す。二人の争いを眺めた上司はちらりと私と目を合わせました。どうしようもない二人ね。本当に。私はカバンから封筒を出し二人の前に差し出しました。ゆうた、私があなたとよりを戻すことはないわ。どうして？俺は騙されてただけなんだ。俺ははるかを愛してる。もう一度結婚しよう。無理よ。確かにあなたは私を救ってくれた。家族との関係に悩んでいる私を。でもね、私を裏切る人とは一緒にはなれないわ。裏切ってない。優香と関係を持ったのははるかと離婚してからだ。だから。はあ、よくそんな嘘つけるわね。ゆうくんが私と関係持ち始めたのは半年前からでしょ。結婚してからだってゆうくんから誘ってきたじゃない。いい加減なことを言うな。喧嘩中悪いんだけど証拠は全部揃ってるのよ。私のその一言で夫の顔からは血の気が引きました。妹の嫌な笑みから私は目をそらしながら封筒を差し出します。マキさんが不倫調査するために探偵を雇っていてね。ゆうたとゆうかがホテルに入っていく写真はここにあるの。日付は私と婚姻関係にあった時のものよ。だから私はよりを戻すことはできない。そんな。元夫は慌てて封筒の中を確認しテーブルに突っ伏しました。そこには元夫と妹が腕を組み歩いている様子やホテルに入っていく様子がはっきりと映っています。ゆうか、何勝ち誇った顔してるの？私からもゆうたとゆうか2人に慰謝料請求させてもらうわよ。はあ、今さらできるわけないじゃん。何言ってんの？不倫の慰謝料請求は不倫から20年以内、事実を知ってから3年以内であれば慰謝料請求ができるのよ。証拠もバッチリ揃っているから言い逃れはできないわよ。そんな。しかも私の場合は家庭も壊れているからマキさんのところの3倍は請求するわ。3倍 ?150 万ってこと？ええ、ゆうたさんには300万の慰謝料請求をするわ。300万？まだ私のことを愛してるんでしょ？お金で示したらどう？元夫はうなだれ小さくうなずきました。妹はデザートスプーンを握りしめ小さく震えています。デザートについていたアイスはすっかり溶けていました。私たちの話が終わり一段落ついたところで弁護士は慰謝料の支払いを約束する公正証書にサインをするように2人へ求め、元夫はしばらく書類を見つめた後サイン、妹はしばらく弁護士に文句を言っていましたが、元夫がサインしたことや私や上司の雰囲気に押されてしぶしぶサインをしました。母さんたちは元気にしてるの？知らない。借金作ってどっかでくたばってんじゃないの？優香は改める気はないの？改める？意味わかんないんだけど、私がなんか悪いことしてるって言いたいの？そりゃダメでしょ。不倫あっちこっちでしてたら、お腹に子供だっているんだし、もう少しまっとうに生きて。母親になるんだからって？何？それだったら慰謝料チャラにしてくれんの？子供も不幸にする気？いい人ぶってんじゃねえよ。妹は唾を吐き捨てる動作をしました。私はそれを見て
ただただ寂しい思いが胸に沈むのを感じます。あんたがもう少しまっとうに生きようとするなら、子供のためにも支援しようかと思ってたんだけど、いらないみたいね。はあ？慰謝料チャラにしてくれるってこと？生きる、まっとうに生きるから。もういろいろ手遅れだって分からせてくれてありがとう。私はテーブルの上に少し多めにコーヒー代金だけを置いて席を立ちました。上司と弁護士もそれに続き3人で店外へ。ガラス越しには今さら揉めている元夫と妹の姿が見えました。大丈夫？大丈夫です。マキさんこそ大丈夫ですか？まあ、うちは何回目かもわからない不倫だしね。女好きなのよ、うちの人。それでも、まあ子供は自分のお父さんだって好いてるし、育児はしてくれるしね。本当は今度こそ別れてやろうって思ってたんだけど、子供に止められちゃった。そうなんですね。子供がいるとそう簡単じゃないですよね。まあね。でも子供産んじゃうと子供中心の考え方するようになっちゃうのよね。上司はそう言って豪快に笑っていました。その後、私はパート勤務復帰の予定を変更し、正規職員としてフルタイム復帰。職場で細かい報告はしませんでした。しかし、噂はすぐに広まり、元夫の不倫で離婚したことは知れ渡る結果に。私に非はなかったので堂々としていましたが、どうやら元夫は肩身が狭い思いをしていたようです。私に一括で慰謝料を支払ったこともあり、預金もなく仕事を辞めることはできないでしょう。元夫の計画では、私とよりを戻すことを考えていたようですが、私は強く拒否。元夫は妹と離婚するために動きますが、妹は離婚に同意せず、婚姻期間中の不貞も見つけられず難航しているようです。ちなみに私は夫に渡された慰謝料5円の5円玉を夫に返しました。これからはいいご縁に恵まれるといいね。その一言を残して、そして私は2人をきれいさっぱり捨て去り、強く生きていこうと思います。ああ、もううるさいうるさい。詐欺師はすぐに出ていけ。詐欺師？お前が家事をちゃんとしてれば、こんな揉めるようなこともないんだ。俺と結婚したのも、どうせ財産目当てなんだろう？財産目当てなんかじゃないわ。うるさい。財産目当ての詐欺師は、さっさと出ていけよ。翌日の朝、私は携帯電話が鳴る音で目が覚めました。画面を見てみると、義母からの着信。もしもし。大変よ。息子が帰ってきて。私の名前は花、30歳です。老人ホームで介護士として働いています。勤務は3交代制で、夜勤もあるので大変ですが、やりがいを感じて頑張る毎日。そして夫の圭介は、私が働いている老人ホームの経営者。岐阜が立ち上げた施設を引き継いだ形です。今日は夜勤だから夕食作っておいとくね。うん、わかった。冷蔵庫に入れておくからチンして食べて。了解。夫はうちの老人ホームの経営者ですが、老人ホームにはほとんど顔を出しません。営業活動も兼ねて外で仕事をしていることが多いのです。私は忙しい夫を支えるために自分も仕事をしている身でありながらも家事もすべて引き受けています。今住んでいるマンションは 2LDK ですが、私は完璧主義なので、掃除一つとっても隅々まで行い、時間も手間もかかります。でも家事は嫌いではないので、できる範囲で一生懸命こなしています。しかし私も仕事柄、体がしんどいこともあります。そんな時は家事も少し手を抜いてやったりと自分で調整。夫に分担してといったことはありません。夫は好き嫌いが多く外食を好みません。ですので、どれだけ疲れていても私が料理を作ります。今日のように夜勤で私が夕食時に留守にするときは、夫の食事は作り置き。シフト制とはいえ、私もフルタイムで働いているのだから、
私一人が家事を担うのは時代錯誤かもしれませんが、救いなのは私が家事をするのが苦にならないことでした。この家は二人で暮らすにはちょうどの広さで、掃除も適度に頑張れます。それにうちにはまだ子供がいないので、洗濯物もそれほど多くはありません。とはいえ、介護士をしながらのワンオペ家事は辛いこともありましたが、フル回転で頑張ることで張り合いになっていたのです。ところがある日のこと、私は仕事中、右手を骨折してしまったのです。高校卒業後からずっと介護職をしていて、自分でもベテランの域だと慢心していたのでしょうか。右手を骨折してしまうと仕事どころか家事もできません。全治3ヶ月と診断され、ひとまず仕事はギプスが取れるまで休養となってしまいました。本当にごめんね。迷惑かけちゃう。仕方ないよ。仕事で怪我したんでしょ？でも、右手が使えないって本当に不便だわ。はた迷惑だし。まあまあ、しばらくゆっくりすればいいよ。夫は私の怪我を心配してくれ、いつものように優しく微笑んでくれました。とはいえ、いつもしゃかりきに働いていた私は突然できた暇な時間を持て余すことに。そうだ、買ったまま読んでないあの本を読もう。昔好きだった俳優が出ていたドラマをレンタルしてきて一気見しよう。こんな時だからこそ、普段できないぐうたらな生活をしようと決意。私は文字通りダラダラと毎日を過ごすことにしました。普段から常に動いていないと気が済まない私は、怠けることに罪の意識を感じるところもあったのですが、夫の言う通りこればかりは仕方ありません。最初は夫も少し家事を手伝ってくれていました。この土日は家の掃除をするよ。ご飯はカレーぐらいしか作れないけど。カレーならスプーンで食べられるから助かるわ。なら後で買い物に行ってくるよ。掃除はどこからすればいいかな？お風呂とトイレからお願いできる？毎日しないと気が済まなくて。わかったよ。念入りにやっておくから。さっとでいいわよ。そんなに汚れていないはずだから。他にすることはない？ついでだから、俺のやる気があるうちに言っといて。考えとくね。夫も家事ができるんだ、と私はありがたく感じていました。お願いしている家事はそんなに難しくはないものの、気持ちが嬉しかったのです。ですが、私の嬉しい気持ちはすぐに打ち砕かれることになりました。平日は夫も仕事で疲れて帰ってくるので、スーパーやコンビニ、お弁当屋さんで晩ご飯を買ってきてもらうことに。私一人の昼ご飯は冷凍しておいたものを適当に食べて過ごします。骨折後1週間はなんとかそれで大丈夫だったのですが、骨折から2回目の週末、なんだか夫が不機嫌そうです。ちょっと出かけてくる。え？どこに行くの？ちょっとそこまで。遅くはならないから。わかった。行ってらっしゃい。夫は行き先も告げずに出かけてしまいました。正直、あなたが出て行ったら私のご飯はどうしたらいいの？など考えたのですが、見るからに虫の居所が悪そうな夫には、そんなことを言う勇気はありませんでした。夫は裕福な家庭に育ったせいか、育ちの良さは随所に見られるのですが、逆にへそを曲げることもしばしば。分かっていて結婚しましたが、一人息子だからきっと甘やかされて育ったんだろうなと、見て見ぬふりをしていました。今日のように普段とはちょっと違う素振りを見せることもあるのですが、夫も仕事などでストレスもあるでしょうから仕方ありません。それに私も今は不自由な身なので文句を言える立場ではないのです。多分パチンコかどこかに行ったのでしょう。ちょっとそこまでと言った割には随分遅く、夜の8時過ぎに夫は帰宅しました。ただいまの一言もなく、仏頂面の夫。おかえり、遅かったね。たまにはいいだろう。全然いいよ。夜ご飯どうした？俺は食べてきたから。いやいや、あなたはいいけど、私の晩ご飯は？喉まで出かかっているその言葉を飲み込み、私はカップラーメンでも食べようかと湯を沸かしました。左手だとラーメンは食べにくいのですが、仕方ありません。何に対して機嫌が悪いの？ストレス発散に出かけたんじゃないの？いろいろ私なりに考えましたが、夫本人に聞かないとわからないことです。聞いたところでろくな返事は返ってこないでしょうから、あまり深く考えないことにしました。ひとまず、貧相な晩ご飯を終えた私。お風呂に入ろうとすると、昨日の汚いお湯のままでうんざりです。
先週はお風呂掃除をやってくれたのに、あれっきりでしょうか。機嫌の悪そうな夫に風呂掃除を頼むのも嫌なので、自分でできる範囲で軽く掃除し、お湯を張りました。お風呂が沸いた音が鳴ると、なんと夫は私より先にお風呂に入っているようです。声もかけずに先に入ってる。私は開いた口が塞がりませんでした。いつも私一人で家事をしてきたこともあり、夫は気が利かないタイプ。夫が散らかした洗濯物やテーブルの上を毎日片付けていたのは私なので、家の中がめちゃくちゃになっています。私は右手が不自由なだけで、体は元気なので、左手で少しずつできる家事をこなしました。でも、やはり限界があります。普段は完璧を求めるタイプですが、今はストレスが溜まるだけなので、やれることだけをやろうと決めました。骨折したばかりの時は、もっと優しかったのにな。どうしてあんなに機嫌が悪いんだろう。私、何か気に障るようなこと言ったかな。いくら考えても答えは出ません。心当たりがないのです。週明けになり、また新しい1週間が始まりました。ですが、夫は機嫌が悪いまま。気まずい空気が流れる家の中、私は不自由ながらも洗濯をこなし、リュックを背負って徒歩で行けるスーパーへ買い出しに行きます。買い物は何とかできますが、料理はできないので、温めるだけでいいものを用意しておきました。その日の夜、夫が不機嫌なまま帰ってきて、食卓を見るなり言いました。なんだよこれ。何って、晩ご飯のお鍋の用意だけど、俺は和食の定食が食べたいんだよ。え？夏に鍋なんて食ってられるかよ。和食が食べたいんだよ。煮物とかあるだろ？でも、私今はこの状態だから、お料理はちょっと。しかも煮物なんて絶対無理。なんなんだよ。なんでも骨折のせいにして。お前何もしなくなったな。今は仕事も休んでるっていうのに、昼間何してるんだよ。お昼は掃除とか、でもどうしても時間がかかってしまうから。夫の機嫌の悪さはこれだったのか、と私は腑に落ちました。自分だけが働いて私が遊んでると思っているのでしょう。私は右手が不自由になるまで家事を一手に引き受けたことを後悔しました。やっぱりこの時代、夫婦二人とも働いているなら分担しておけばよかったのです。私は嫌々家事をしていたわけではないのですが、こんな状態の時ぐらいは少しは気を使って手伝ってくれるのではと思っていた私がバカだったのです。家事は私がやるものだと決め込んでいた夫が自分が家事をせざるを得ない状況になり、理不尽さのようなものを感じ始めたのでしょう。私からしたらその考え方自体が理不尽なのですが、ね、右手が治るまでの間だけだから、なんとか我慢してくれないかな。3ヶ月も待ってられるか。仕方ないじゃない。私も好んで怪我をしたわけじゃないわ。ああ、もううるさいうるさい。詐欺師は出ていけ。詐欺師？お前が家事をちゃんとしてれば、こんな揉めるようなこともないんだ。怪我とか関係ない。うちの嫁として失格だ。俺と結婚したのも、どうせ財産目当てなんだろう？そんなひどい。プロポーズはあなたからしてくれたんじゃない。そういう雰囲気だったから仕方なかったんだよ。親父もお袋も早く結婚して身を固めろってうるさかったし。財産目当てなんかじゃないわ。うるさい。財産目当ての詐欺師はさっさと出ていけよ。ひどく罵られ、私は深く傷つきました。口先だけじゃなく、本当に財産など気にしたことはありません。詐欺師なんてもってのほかです。私は左手でひとまずの荷物を整理し、実家に帰ることになりました。追い出されたと言っても過言ではありません。その日の夜遅くに私は実家へ向かったのでした。どうしたの？急に帰ってきたりして。圭介さんに詐欺師呼ばわりされちゃって。詐欺師って、あなた何かしたの？母さんまでやめてよ。私、この状態なのに家事ができないのは財産目当ての詐欺師だって言われたのよ。それはあんまりよね。うちは大丈夫よ。好きなだけゆっくりしていきなさい。ありがとう。少し距離を置くことで、圭介さんも分かってくれるかもしれないから。
私は母に経緯を伝え、しばらく実家に置いてもらうことにしました。翌日の朝、私は携帯電話が鳴る音で目が覚めました。画面を見てみると、義母からの着信。もしもし、花です。花さん、私だけど、今どこにいるの？諸事情がありまして、実家にいるのですが。大変よ、息子が帰ってきて。すみません、ちょっとした夫婦喧嘩で。本当に些細なことなんです。私も今、実家に帰ってまして。夫婦喧嘩って、そんなことで骨折までする？いえ、骨折したのは仕事で。仕事？圭介が仕事のどんなシチュエーションで骨折したの？え？え？私たちは会話が噛み合っていないことにようやく気がつきました。お母さんの話によると、どうやら夫も骨折している模様です。お母さん、圭介さんは今、横にいるけど？すみませんが、電話代わってもらってもいいですか？わかったわ。ちょっと待ってね。私は義母に夫と話したい旨を伝えました。少し沈黙した後、夫の声が聞こえました。なんだよ。あなた、骨折してるの？お前のせいだからな。は？お前が出て行った後、車にはねられたんだ。交通事故に遭ったってこと？夫に詳しく話を聞いてみると、私が昨夜家を出て行った後、私を追いかけて引き止めようとして車道に飛び出し事故に遭ったとのこと。右手骨折の私よりもひどい怪我で、左足の複雑骨折らしく、全治半年ほどなのだそう。でも、それが私のせいだというのはいただけません。そもそも夫があんな態度を取らなければ、私は家を出ずに済んだのです。あなた、私に出て行けと言っといて追いかけたわけ？雑用係のお前がいないといろいろ困るんだよ。雑用係って。そういうことだから、お前、早く帰ってきて俺の世話やら家のことやらしろよ。言い方ってもんがあるでしょ？それが人に頼み事をする口ぶり？さっきも言ったけど、お前のせいで俺はこうなったんだ。その償いをしろってことだよ。それを言うなら、あなたがもう少し私のことを考えてくれていれば、私は家を出て行かなかったのよ。自業自得じゃないかしら。財産目当ての詐欺師が何言ってんだ。また話が振り出しに戻ってしまいました。自分が交通事故に遭い実家に戻っていることを母親に頼んで私に知らせるなんて、虫唾が走ります。このマザコンわがまま男に何を言っても平行線なのでしょう。私はこの瞬間決意しました。私のことを財産目当ての詐欺師と思っているのよね。だからそう言ってるじゃないか。そんな風に思われてるなんて、私も心外よ。家のこと何一つできないあなたに、少しでも期待してしまった私がバカだったわ。離婚しましょう。離婚だ？俺の財産が手に入らなくてもいいのか？だから、そもそもあなたに何も期待していないって言ってるの。私はこのまま電話で話しても拉致が開かないと判断。適当に電話を切り、インターネットで離婚に強い弁護士を探して問い合わせをしてみることに。私には夫に内緒の貯金があります。介護士のお給料から少しずつへそくりを作っていたのです。だから本当に財産目当てではないし、そもそも夫に財産があるとは思っていません。弁護士に一通りのことを話すと、名誉毀損で慰謝料を請求できると言われました。お金が欲しいわけではありませんが、夫を懲らしめてるのには分かりやすい指標だとのこと。その他、今まで私がワンオペで家事をしていたことも慰謝料を上乗せできると知りました。そして迎えた裁判の日、夫は松葉杖をついて出廷してきました。私は弁護士と一緒でしたが、夫側は弁護士がついていません。どうやら夫は弁護士を雇うお金がなかったようです。ずぶの素人である夫一人で裁判に勝ち目はありません。案の定、夫はこちらの要求を飲むしかなく、諸々の慰謝料として200万円の支払い請求が出て、裁判は結審しました。夫は離婚のショックと足の怪我でしばらく仕事を休んでいるようです。そして私に散々財産目当てと言っていたので、さぞかし豪勢な資産家かと思いきや、
老人ホームの経営が岐阜から夫に変わった途端赤字に転落していたらしく、蓋を開けてみると火の車状態。経費を削減しようと専任の税理士をクビにした結果、脱税も発覚して追徴課税されてしまい、会社としては粉飾決済で倒産。今入居している老人たちはそれぞれ別の施設に振り分けられ、岐阜が作った老人ホーム事業は夫が終わらせてしまうという結果になってしまったようです。あなた、これからどうするの？手が完全に治ったらまた介護士するよ。そんな簡単に勤め先が見つかるの？大丈夫よ。何年介護士やってると思ってるの。そうよね。これからは女性も働かないとね。こういう時資格があると強いわね。私もまだまだこれから頑張らないと。高齢化社会で介護士は売り手市場。私は骨折も順調に回復し、リハビリも終え、しばらく実家でお世話になりながら別の介護施設で働くことになりました。夫の介護施設はそこそこ有名なところだったので、転職活動というほどのことをするまでもなく、新しい職場が決まり、そこは夫に感謝するべきでしょうか。いえ、感謝すべきは夫ではなく岐阜ですね。スカッとしていただけましたか？いいね、チャンネル登録をしていただけると今後の動画制作の励みになります。また次の動画も見てくださいね。